養子同士のドロドロから始まった細川家の内紛が集結した大物崩れとは、何が崩れたの？皆さんこんにちは。今回の歴史じっくり聞こうは、大物崩れについて紹介していこうと思います。〇〇の乱や〇〇の変などは数多く見られますが、〇〇崩れはあまり聞かないですよね。今回ご紹介するのは大物崩れ。大物崩れではありません。戦国時代の入り口となった室町時代末期の紛争ですが、これを知っておくと三好長慶登場あたりの情勢がスムーズに理解できると思います。では大物崩れについてじっくりとご紹介しましょう。発端は細川家の3人の養子による争い。大物崩れに至るまでの時代背景をご説明しておかなければなりません。そもそも永正4年1507年、室町幕府管領細川政元が暗殺された永正の錯乱が事の発端でした。政元はちょっと変わったお人で、本気で空を飛びたいと念じて山伏修行をしたり、そのために女性を近づけなかったりなど、かなり奇抜な男でした。もちろんこれでは子供ができるわけもなく、3人の養子を迎えていたのです。それが住幸、住本、高国でした。政元が暗殺されると、当然この3人の養子の間で後継者をめぐる争いが起きます。まずは住幸が側近に担がれて頭一つ抜け出しますが、住本は三好行長と結託します。三好行長は三好長慶の曽祖父とされる人物ですね。また高国の方では畿内の勢力をまとめ、住幸を攻撃し始めたのです。そしてニッチもサッチも行かなくなった住幸は自害して果てました。これで3人のうち1人が舞台から退場することとなります。その後一旦は住本が政権を握りますが、彼は高国に敗れ、失意のうちにこの世を去ってしまい、残るは高国となりました。細川高国 vs 晴元、高国の巻き返し。しかし住本の無念は息子の晴元に受け継がれており、彼は三好元長の支えを得て勢力を盛り返し、足利義綱を担いで堺公方を擁立します。そして大永7年1527年の桂瓦の戦いで高国軍に勝利し、高国と12代将軍足利義晴を近江へと追いやったのでした。ただ高国も諦めません。各国の大名に援護を要請するなど、京都への復帰に執念を燃やしました。しかしなかなか援護を取り付けることはできず、足踏み状態となります。とそこへ登場したのが播磨、備前、美作の守護代浦上村宗。彼は高国の求めに応じ兵を出すことにしたのです。無論村宗もただで兵を出すわけではありません。彼は勢力拡大を狙っており、そのために官吏細川高国という牽制を借りて播磨統一を画策していたのです。そして実際彼は播磨統一を成し遂げ、それから高国のために摂津へと進攻を開始。晴元側の木沢長政が守備を放棄したこともあり、高国がついに京都奪回を果たしたというわけです。両軍睨み合っての膠着状態が続く。ただ堺公方側の細川晴元もこのままではいませんでした。体制を立て直すため関係が悪化し、国に帰ってしまっていた三好元長を呼び戻したのです。元長と折り合いの悪い柳本片春はすでに浦上村宗の手の者によって暗殺されており、元長にとっても高国は祖父雪長の仇でもありました。
そして何より元永は春元に忠誠を誓っていたのです。そのため主君に助けを求められたらそれに応じない理由はありませんでした。こうして春元側の軍勢の中心には元永が座り、春元のいとこ細川持隆の援軍が加わりました。そして高国村宗の連合軍と睨み合い、摂津天王寺一帯で中島の戦いとなったのです。しかし戦いは一向に勝敗を決する気配もなく、膠着状態に陥ってしまいました。ちょっと戦っては引くということの繰り返しで、2ヶ月もの間だらだらと続いたのです。そんな中、播磨守護赤松正助の軍勢が高国方の援軍として到着し、高国と村宗はこれで勝てると内心手を叩いたのでした。赤松正助の裏切り、大物崩れの始まり。ところが赤松勢が着陣したわずか2日後、高国村宗軍は味方であるはずの彼らによって急襲を受けてしまいます。正助はあっさりと裏切ったのでした。正助の裏切りにつられて他の裏切りも続発し、そこに三好勢が総攻撃を仕掛けたため、高国村宗軍は総崩れとなり、瞬く間に敗走を始めます。多くの主要な武将は討ち死にを遂げ、村宗も討ち死にしたと伝わっています。この敗戦の様子は凄まじく、川は死人で埋まり、まるで塚のように見えた。昔も今も松代に至るまでこんなことはないだろうと記録されているほどでした。一体なぜ赤松正助は裏切ったのでしょうか。赤松正助が裏切った理由。赤松正助の父赤松義村は備前美作の守護を務めていました。しかし守護代である村宗と対立すると、彼の勢いに敗れ、幼い正助に家督を譲らされて強制的に隠居させられてしまいます。その後義村は村宗に反旗を翻して挙兵しますが敗れ、村宗から和睦を持ちかけられました。しかしそれは偽りの和睦で、和睦の席にやってきた義村は村宗によって捕らえられてしまい、間もなく暗殺されてしまったのです。こんな経緯があったため、正助はいつか父の仇を討とうと腹の底で思い続けてきたのでした。そりゃこういう事情があれば裏切りたくなりますね。子供に見つかった高国。さて敗れた高国はというと、戦場では命を落とさずに大物城へと逃げようとしていました。しかしすでに赤松勢の追っ手が伸びてきており、急場をしのごうと尼崎のとある藍染めの店に逃げ込むと、藍を入れる亀に隠れます。そんなんで逃れられるのかと思ったら、やはり三好勢の三好和秀にあっさりと見つかり捕らえられてしまいました。そして3日後自害させられたのです。これらの合戦の場所が摂津大物であったことから、一連の戦いと高国の滅亡は大物崩れと呼ばれるようになりました。実はこの時和秀は近所の子供たちにたくさんの幕は売りを見せ、高国が隠れているところを見つけたらこの売りを全部やろうと言って探させたのだという話があるそうですね。そしてまんまと高国は子供たちに見つかってしまったとか、かくれんぼか。このようにして大物崩れは幕を下ろし、細川家の養子たちにまつわる争いもここで終結を迎えたのでした。その後の情勢はどうなったのか。こうして父の敵を滅ぼした細川晴元ですが、突然の方針転換を図ります。もともと堺公方足利義綱を擁立していた晴元ですが、義綱を放り出し高国と共に近江に逃げていた将軍足利義晴との和解を推し進めたのです。三好元長はこれに大反対しましたが、これまでの功績があまりに大きかったこともあったためか、やがて晴元から遠ざけられていきます。そして晴元は
元長に対して一向一揆の大軍勢をけしかけ中滅してしまったのです。ただ春元の政権も盤石ではありませんでした。結局元長の維持、長慶を召し出すこととなった彼は長慶の台頭と反抗に遭い没落していくのです。そして最初の天下人とも称される三好長慶が歴史の表舞台へと登場していく下りとなったわけですね。まとめ1、大物崩れに至るまでのいきさつには細川政元の養子3人の争いがあった。2、養子3人の争いは細川高国と春元の争いになっていった。3、高国と春元の軍勢は睨み合うも膠着状態となった。4、高国の援軍としてやってきたはずの赤松正助が春元側に寝返り、高国勢は総崩れとなった。5、赤松正助は高国の協力者浦上村宗を父の仇としていたために寝返った。6、逃げた高国だったが亀に隠れているところを見つかり捕獲され自害させられた。7、大物崩れのあと細川春元が実権を握ったが三好長慶の登場により没落していく。室町末期のごたごたが相当こじれていることがよくわかる大物崩れ。誰にも決定的な力はなく、それゆえに誰もが権力を欲する時代でした。こうした流れで登場する三好長慶がいかにうまく幕府や慣例とやり合ってきたかが大物崩れを見てくるとさらにわかると思います。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらの軍配の上のボタンからチャンネル登録できますので、もしよかったら登録よろしくお願いします。あとこちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。